本名日高愛子さんが殺害されました。犯人はおそらく彼女を指名した男。うちの客あっちゃお客さん大変です。村木の奥さん荒川事件当日のアリバイ話すって各省は証人が見つけた男と浮気してたらしいんですが、その相手がなんとあの精神科医の助手です。